タラニスはバナルガンド内部の開けた空間にたどり着いた。空間の奥にはタラスクスがバナルガンド内部と融合するように一体化していた。アクスの声が空間全体から共鳴する。アクスとバナルガンドが呼応しているかのようであった。こら！お願い。いたよ。
バダルガンドの苛烈な攻撃により、すでに大陸はいくつもの島々に分断されていた。バダルガンドがいるパレシアもまた大陸から隔離されるように分断され、それだけ。そのバナルガンドが突然内部から爆発し、パレシアの浮島もろとも粉々に飛散したバナルガンドの残骸が眼下の雲海へと落下していく中、一つのその塊はまだ浮遊している陸地の一つに激しい衝撃音とともに不時着する。それはもはや再び動くことはできないと思えるほど大破した。イエスさん、そんな、優しい心を思い出す安らぐひととき、残酷な運命も変わる未来信じて、見つけた幸せは両手でそっと包む、
そして戦いの後、漂流する小さな浮遊島に放置された瓦礫の中で、壊れかけたラジオが同じ言葉を。ミは誰も死なせない。